マキさん、新しいトラップを作ってみましたよ。ほほう。なおは大理石トラップと申します。えらく高級そうなトラップですな。今までの木で作ったトラップより耐久力があって強いんです。これを誘導路全体に敷いていきますよ。ユカリンの設計した誘導路めちゃくちゃ長いからね。おやおや、また亡命者だって。捕虜も入れて7人もいるのに、また人数が増えたらいよいよ食料が。うん、さすがにこれ以上受け入れる余地はないです。本当に申し訳ないですが、今回はご期待に沿えぬ結果となってしまったことをお詫び申し上げます。うわ、これは本当に申し訳ない。でもこれがサバイバルなんだよ。捕虜さんの体調が回復したみたいだよ。和平条約結んじゃったからな。尋問する必要もなくなったしな。解放する、それとも仲間になってもらうように交渉する。交渉できるかな。敵対心バリバリですよ。そりゃ襲撃者だし、和平条約結んだのも知らないだろうしね。まあそこは私が何とかしてみるよ。マキさんならできそうだ。おっと、その前に貿易チャンスだ。ドラッグを売りつけるのです。コンポーネントが買えるといいな。タレットにも使いますし、機械の修理にも使いますからね。コンポーネントは売ってないけど、アンブローシアは買ってくれるね。最高のお客様じゃねえか。あとはペミカンを大量に売ってるね。食料の足しになるよ。今一番足りてないものが食料ですからね。嬉しみ。あとはビールと彫刻も売って、プラスチールとゴールドを買いで、それでも800シルバーもお釣りが来たよ。物資も潤沢になってきましたね。その分食料の不足が目立つんだけどね。あとコンポーネントも。あ、ちょっとジェンセンさんから報告。クーガーが私たちを餌として狙ってるって。それは危ないですね。総員屋内へ避難です。あ、そうだ、さっきのトレーダーさんたちってまだ近くにいますよね。いるね。彼らにクーガーの狩猟をお願いしちゃいましょうよ。そんなうまくいくかね。あ、なんかトレーダーの家畜と戦ってるな。作戦通りに行くんじゃないですか。ありえるな。あ、クーガーの断末魔。やったぜ、臨時食料をゲットです。臨時収入みたいに言わないでくれるかな。よっしゃ、ついに研究が切りのいい段階まで来たよ。お、どんな段階ですか。ハイテクワークベンチってのが作れるよ。要は電気で動く研究施設。ここから先の研究をするにはこれが必須だし、付属品をつければ研究効率も上がりそうだよ。ほほう、なんかわかんないけどすごそうですね。わかんないのかよ。あーでも、ハイテク研究台はサイズが大きくなってるから、ちょっと今のままじゃ入りきらないね。中央作業区画のレイアウトを一新しますか。お願いします、たくみさん。終了。開放感は必要ないのでお帰りください。いかがでしょう。ストーンカッターを向こうの部屋に移設して、食事をとるテーブルを一箇所に集めました。うむ、余は満足じゃ。ついでに優しいゆかりさんからささやかなプレゼントです。お、マジで。ほい、ふかふかのソファーでございます。やった、長時間机に向かってると腰が痛かったんだよね。ね、嬉しいでしょ。普通に嬉しいわ。ぐへへ。よっしゃ、マルチアナライザーの研究も終わったぞ。なんすかそれ。ハイテク研究テーブルとセットで設置すると強いやつ、研究速度を引き上げる効果があるらしい。うん、そうなんですか。興味なさすぎでは。だってもうここまで来るとマキさんにしかわからない領域なんですもん。確かにそうだ、私も高いところまで来たもんだな。そのまま宇宙船を作って物理的に高いところまで行きましょう。うまいこと言うな。うえ、熱波ですか。うわ、また40度を超えてくるのか。まあでも前回の熱波とは違って冷房がある程度整ってるからですね。暑かったら冷凍庫に逃げ込めばいいですし、大変なのは廊下を歩く時と農作業の時ぐらいでしょうか。ちょうどお米の収穫時期なのにね。とりあえず皆さん熱中症には気をつけて。およよ、また和平交渉ですって、マキさん。今日は研究頑張りたかったのに、前回とは違うところからの依頼かな。場所はそんなに遠くではない感じですね。仕方ない、行ってくるか。簡単な交渉だったぜ。さすまき。これで襲撃もおとなしくなったらいいね。襲撃、来ましたけど。そりゃひどい話だ。でも、今回はどうもおかしい気がします。襲撃なんていつもおかしいでしょ。いやですね、ギーギーって機械のような音がするんですよ。どっかの機械の調子がおかしいんじゃ。
ごめん、そんなことはなかった。今見えてしまった。恐ろしい見た目のロボットがこっちに向かってきてた。ロボット？そんな今の技術で勝てるわけないやろ。私たちの命もここまでか。最初から希望を捨てちゃダメだって。タレットもあればトラップもたくさん敷いてるんだし、いざという時は身を隠してやり過ごせばコロニーは壊れるかもしれないけど前みたいに復興できるから。ロボットがコロニーを荒らしただけで帰ってくれますかね。それはわからんよ。その時になってみないと。機械の冷圧が消えた？え、もしかしてタレットがやっちゃったの？やっちゃったんじゃないかな。タレット強すぎない？あるいはあの機械生命体が弱すぎたか。やったよ、仲間になってくれるってよ。マジですか？ほんとすごいですね、マキさんの交渉力って。名前は三将王さんって言います。よろしくね。とりあえず服がないから作ってあげましょう。そうだね。それで三将王さんなんだけど射撃が伸び盛りだそうで、たくさん練習したいって。お、それはよかですが。だからさ、三将王さんには動物の狩猟をお願いしようかなと思うのよ。狩猟？それができたらコロニーの食料問題も解決しそうですね。嬉しいね。いいでしょ。ということでこれからはバンバンと狩猟をお願いしますね。あ、でも持たせられる武器がないですよ。そうか、じゃあ武器を作れるように研究してからだね。どうも、東北キリタの後書きコーナーです。初めて、特にやらかすこともなく終わった1話だった気がします。このまま何も起こらずにエンディングを迎えられたらいいんですけどね。まあそういうわけにはいかなかったんですよね。さて、病院経営のためにしばらくお休みしていたシリーズですが、また復活します。週2ペース、また息切れするまでこのペースが続きます。これからもどうか温かく見守っていてください。ではご視聴ありがとうございました。バイバーイ。